今さ家に帰ってきたんだけど、なんかすごいゴンがね油断してますよ。すごいでしょ。警戒心ないわ。気持ちよさそうに寝てますね。あ、やばい、気づいた気づいた。このまま動かなかったらなんか寝そうな勢いだな。あ、来た。はい。